家の電動で資料を調べようと思ってたけど、読めば読むほど自分の論文には不足しているところが多いって気づいちゃった。もう書稿を書き終えてなきゃいけないし、今は私って早めに先生に打ち明け、実を言うとここ数日一睡もしてないの。論文がめちゃくちゃなままだって思うと、いても立ってもいられなくて、眠くて集中できないし、かといって真面目に研究したり考え事もできない。まさに悪循環だよ。周りの同級生を見るとみんな天才ばっかりで、学習も理解も早いんだ。私にはそんな才能ないの。助けてくれる人がいなかったらもうとっくに退学を命じられてたよ。それはなんだろう、ヒゲが生えたキノコ？そんなの存在しないよ。もし本当にいるなら揉んでみたいけど、ちょっとおかしな話かもしれないけど、それが何者なのかわからないの。人間かどうかすら私には確信がないんだ。いつも寝不足だから、緊張しすぎるといきなりめまいがして、その、宿題も時間、それにどういうことか、お星様が研究をか、はあ、でもずっとこの不思議な現象に頼るなら、私が教練員で勉強する必要がなくなっちゃう。一歩一歩着実に成長していかなくちゃ。そうやって始め、いけない、はあ、でも助けが必要な時は、誰もその正体はわからない。知恵の洗礼というのはあくまで伝説の中の名前なの。返答が来るかどうかは完全にそれの気分次第。たまに答えになってないものが返ってきたり、いたずらしたりもする。もしそれが学者ならそんなことはしないよね。でも今は助けてくれることを願う。あれは他の あなたの言う通りだね。私やっぱり冷静じゃなかったかも。もう無駄にしていい時間なんてないよね。でもこれからどうすれば。帰って荷物をまとめるわけにもいかないし、休む。締め切りが迫ってきてるのに休むなんて贅沢すぎない？一理ある。私つい動転しちゃって。じゃあどうやって休めばいい？寝るのは無理だよ。目を閉じたら脳裏に考えが一万くらい浮かび上がってきて止まらなくなっちゃうから。いいね、コーヒーを飲めば目が覚めるかも。じゃあ早速行ってみましょう。ここにしましょう。コーヒーとお菓子を注文するね。思考を促進してくれるから。あ、いやいや、休憩しに来たんだし考え事は。
あれ？レイラじゃない。え？レイラの同級生よ。見かけたから挨拶しようと思って。苦労してやっと目の前の論文を提出したから、みんなとここで打ち上げをしようって約束してたの。レイラはその余裕って感じの顔からするともうとっくに完成させたんでしょ。私はその悩んでるところで。いつもそう言って締め切り前に提出してるじゃない。しかも細かいところまで行き届いてて毎回先生に褒められてる。できない、わからない、焦ってるなんて言うけど全然そんなことないよね。それは私は残ったら全然協調性がないのよ。手伝ってもくれないし討論会にも参加しないの。毎回呼んであげてもなんか調子の悪そうな顔してさ、いつもあんな顔されてたら誰だって不愉快でしょ。この子がいないと論文が完成しないわけでもないしね。もうやめて、ごめんなさい。まあいいわ、これ以上言っても無駄だろうし、あんたがそう思ってるならそれでいいんじゃない。助けてくれてありがとう。みんなを手伝いたいけどいつも自分のことで手一杯で結局役に立てないんだ。こういうのは同級生でも軽々しく言っちゃいけないと思うから、もし先生に告げ口されでもしたら。いつも誤解されてるけどどうしようもないの。そうやって変な目で見られるから友達もできなくて、あなたみたいに話しかけてくれる人は本当に少ないの。何のこと？確かにその通りだよ。分かってはいるんだけど、私生まれつきプレッシャーに弱くて、実家で期待してくれてる人がたくさんいるって思うとつい緊張しちゃって、緊張すればするほど環境は悪くなるでしょ。さっきのムニーラの言葉も今日一日は引きずりそうだし、またゆっくりできないね。正面から立ち向かう？どうやって？あ、うん、わかった。ペンとメモを持ってきているからちょっとまとめるね。理論的な部分はほぼ完成してるから残りは一人でも整理できるよ。今はまだ一番の鍵になる一次観測が欠けてるの。その結果で論文の結論を裏付ける必要がある。それから論文の答弁の準備だね。主に。え？論文を手伝ってくれるの？ありがとう。なんてお礼を言ったか。あなたっていい人だよね。スメールシティにもこんなにいい人がいたなんて。よし、その気持ちを無駄にしないためにも頑張って元気を出さないと。まずは観測の実験だね。計画は数日前から立ててたな。教練館からプラネタリウムも借りたんだよ。でも結局返す日まで毎日ずっと雨で、プラネタリウムと実際の星空を照らし合わせることができなかったんだ。あのプラネタリウムを待ってる人はたくさんいるから、返す期日を延ばすわけにもいかなくて、もう一回借りることもできてないの。だから観測はずっと今まで放置してたんだ。一体どうすれば。
あれは高精度の研究用プラネタリウムなの。学院に申請して借りる以外いい方法がなくて。え、冒険者協会？どうして？一理あるね。誰でも冒険者協会に依頼を出せるわけだし、あの人なら何とかしてくれるかも。運試しに行ってみましょう。そうだ、私に何か用か？なるほど、状況は理解した。冒険者の願いなら喜んで手伝おう。ちょうどそんな設備があるから持ってくる。そうです、これです。ありがとうございます。すみません、まだ話の途中なのについ興奮しちゃって。続けてください。君の雰囲気、それに精神状態を見る限り、ルタワヒスト学院の優秀な学生だというのはいささか信じがたい。それは私は普段から星を見ることを趣味にしている。これらの設備は大金と時間をかけて集めてきたものだ。家族のように大事にしている。だからこそ貸すとなるとそう安易には渡せないんだ。機械は精密なものだ。使い方を間違えれば壊れてしまう。そ
それはおっしゃる通りです。どうすれば安心していただけますか。こうしよう。保証金はいらない。その代わり研究内容を私にも共有してくれ。いくつか質問もさせてもらう。君がうまく対応できればこの機会を貸そう。研究内容の共有、それに質疑応答まで。わかった、やってみるよ。具体的な内容までは言えないんですが、大まかに説明する程度で大丈夫でしょうか。ああ、それでいい。では、占星術師というのは、通常、天体の運行から過去と未来を演算して、その規律をまとめるもの、ということはご存知ですよね。ああ、もちろんだ。最も基礎的な原理だからな。それで、私が今研究しているのは、星の変異という現象なの。面白いな。これは一般人から出てくる概念ではないぞ。言いたいことは大体分かったが、もっと詳しい説明が聞きたい。はい。簡単に言えば、つまり先生で得られる結果には変化の可能性があります。時間が推移するにつれ星も変化しますから、結果がそれに影響されるのは当然です。ですが、一体何が変化を引き起こしているのでしょうか。私はそれを検討すべきだと思ったんです。思うに、ただの自然の法則というわけではないのか。規則的な変化なら法則で説明がつきますが、同じ星でも変化のパターンは様々です。最も簡単な単一の星の軌道変異問題から、少し複雑な2つの軌道モデルまで、さらにはそれが3つ、4つとなってくると、その結果には雲泥の差が出ます。今取り組んでいるのは3つの軌道における変異を研究、予測することなんです。3つの軌道を君一人でか。ええ、はい。星が一つ増えるだけで演算に必要な作業は10倍以上に増えるんだぞ。確かに複雑にはなりますが、自分なりに模索したコツと大量の星位表や星図の資料をうまく使えばできます。だからこそ高精度のプラネタリウムを借りたいんです。いいだろう。人は見かけによらずだな。課題を出すために適当にやっているのかと思っていたが。私ってそんなにだらしなく見えるんでしょうか。冗談だ。気にしないでくれ。最初は警戒していたが、今はもう全く心配していない。私のコレクションが学者のためになり、意義のある成果を実らせることができるなら、喜んで手伝わせてもらおう。使い終わったら返してくれればいい。ありがとうございます。本当に助かりました。よかった、風間さんが話しやすい人で。そう、やりたいことをちょっと説明しただけだよ。本当に？そんなこと言われたら嘘でも嬉しいよ。頑張りさえすればどんなに難しい問題も解決できないってことはないんだね。機会があるから記録と比較は楽に進行できるよ。私一人でも大丈夫。次の予定は論文の答弁のシミュレーションだね。知恵の伝導でやってみましょう。Thank you.
やっぱりここの雰囲気が一番だね。声を抑えましょう。他の人の邪魔にならないようにしないと。ちょっと説明するね。答弁をするときはいつも私が論文の内容を共有して、それから下に座ってる指導教員が質問をするの。理論的には論文にある内容の質問なら大体答えられるはず。でも毎回指導教員に見られると緊張しちゃって、話せたことも話せなくなっちゃうんだ。だから人前でちゃんと意見を言えるように練習したいの。さっきので論文の内容について少しだけ理解できたでしょ。適当に質問してくれていいよ。うまくできなくても大丈夫。ちゃんと指導教員からの質問だと思って真面目に答えるから。待って。レイラ、あなたはできるよ。さっきもできたんだから次も大丈夫のはず。よし、質問して。はい、今回の研究の方向性は以前の研究結果に基づいて残り半分の状況の実効性について検討しています。124個のサンプルの結果では正確なものはわずか6割しかありませんでした。法則としてはまだ信憑性に欠けています。3ページ目のごめん、付録にある性意表からサンプルに共通する誤差の特徴がうかがえますが、明らかにその中に変異が大きい星が存在します。つまり3つの軌道の変異の演算法則は星の数の制限だけでなく変異の程度にも関係があるかもしれません。変異の大きな星は先生を読み解く鍵となります。次の研究は多分その臨界点を確認することになるでしょう。回答は以上です。他にはまだありますか？やっと終わった。もっと練習しないと。いつも慌てちゃって想定外の質問が来ると舌が回らなくなる。本当に？騙してるんじゃないよね？そう言われるとこういう練習も役に立つのかも。最初に答弁した時は手汗がいっぱい出て壇上に立ったまま何も話せなかったから、いつの間にか本当に問題がなくなってたみたい。つまり私は自力で論文を完成できるってこと？よかったよかった。ごめん、興奮しちゃった。でも本当に嬉しいよ。こんなこと初めて、本当に初めてなんだから。なんて言うのかな、嬉しいけどちょっと残念な気持ちもあるの。結局星空の祝福のことはわからないままだから、助けが必要なくなってしまったらもう出てこないのかな。そう思うとちょっと寂しくなるんだ。そんなのあれがまるで道具だったみたいじゃない。機会があれば正体が知りたいの。ちゃんとお礼を言いたい。友達になれたらもっといいなって。多分そんな感情なのかな。何も知らないけど一緒にいるって感じられる。あなたが私を助けてくれたように私もあれを無視しちゃいけない気がするの。だって最初から当たり前の祝福なんてないもの。
だといいな。今の私に少しでも満足してくれるといいんだけど。